母は強しとはよく聞くが、うちの母はもしかすると最強かもしれない。私の名前は楓、28歳の会社員だ。夫の道夫とは交際期間3ヶ月で結婚。反対の声に心配無用だと強引に決めた。そのツケがまさかこんなに早く回ってくるとは。ことの発端は結婚半年の新婚真っ只中。夫の実家には義兄の家族が同居していて、私たち夫婦は2駅ほど離れた賃貸マンションに住んでいる。義兄夫婦には孫もいるから、義両親との関わりは心配していなかったのだが、予期しない事態に見舞われたのは結婚後初めてのお盆休みだ。夫と休みが重なったのはたった1日だけ。今日から休みだって聞いたから遊びに来たわ。そう言って我が家に現れたのは義母だった。傍らにあるスーツケースは明らかにお泊まり用。夫の休みは明後日からですので、それに来られる時は連絡いただかないと。万が一私が外出していたら行き違いになると心配したのに、まあ意地悪なものいいね。家族が家に帰ってくるのにいちいちいつ帰るわよなんて言わないでしょと睨んでくる義母。私にスーツケースを押し付け、ずかずか中に侵入した。お昼は軽くでいいから夕飯は和食にしなさいね。洋食でも許してあげるけど中華は絶対やめてちょうだい。勝手に泊まりを決定し、食事まで要求してくる義母に、せっかくの休日なのにとげんなりした。帰宅した夫は義母のアポなし訪問に対し、母さんが突然来たんだから仕方ないだろと開き直られた。私は休日を台無しにされたのよと非難したら、ぎょっとした顔で、台無しってそりゃないだろ。聞く限り母さんは楓の家事を見かねて手伝っただけみたいだしさ、そこは感謝するところだぞ。とかなんとか。感謝？家の中を思い通りにされて？ショックを受ける私はまだこれが始まりに過ぎないとは知る由もなかった。義母のお泊まりはなぜかお盆休みが終わっても続き、その日は残業で帰宅は夜8時を過ぎていた。ガヤガヤと賑やかな声がリビング中に響き、ソファーにも床にもビールの空き缶が転がっている。何が楽しいのか笑い転げるのは夫の同僚たちだ。道夫ちゃんとお客様の世話は私がきちんとしてあげたわよと恩着せがましい義母は片付けを私に丸投げ。汚れたシンクに積み上げられた洗い物、キッチン用具の配置も変わり、冷蔵庫も荒らされて。義母の好き放題な振る舞いもひどいが、それを止めようともしない夫にも腹が立った。飲んだくれの夫の手をつかみリビングを離れ、どうしてこうなったか問いただすと、飲み会で遅くなるって言ったら母さんが家で飲めばって勧めるからさとヘラヘラする夫。結婚した時家に人を呼ぶなら事前に知らせるって約束したじゃない。いやまあそうだけどさ、でも母さんのしたことだし家族だからいいだろ。約束を破ったことに謝罪もないなんて。ノリが良くて話が面白い夫に惹かれたが、ただの成り行き任せで無責任なだけだったと気づいた。っていうか人が気持ちよく飲んでるのにガミガミうるさいんだよ。そう言い捨て飲み会の場に戻っていく夫。その後ろ姿にムカムカと怒りの気持ちがこみ上げる。思い知らせてやりたいが、でもどうしたらいいだろう。私は自室に駆け込みスマホを手に取った。翌日の夕方、我が家の玄関チャイムが鳴り、現れたのは大きなカバンを持った私の母。昨晩相談するといい考えがあると言われたのだが、素早く上がり込み何をするかと思えば、キッチンにいた義母に一言、妙な匂いがすると思ったらお母様がお料理中だったんですね。なんですって？って、あら、急にお越しになるなんて。突然の母の訪問に驚き、どういうことだと私を見る義母に無視を決め込む。アポなしでもお泊まりできるんですってね。訪問前に連絡を入れるのが常識だと思っていたので、随分甘いルールになったと驚いたんです。
な、本日は和食ですか？地味な色合いだこと。あら、それにしても使い勝手の悪そうなキッチンね。と義母を押しのけ、キッチン用具の配置を変え始める。唖然とする義母を尻目に、センスがない、段取りが悪くなる。と義母の手が入ったところを指摘し、切り捨てる母。我慢も限界に来た義母が、お宅の娘さんの手際が悪いから、私が手を出す羽目になったんですよ。と言い返したが、あら、娘の縄張りを荒らしただけでしょ？それを自慢げに言うなんて、下品ですわ。と鼻で笑う。圧倒的強者のオーラを放つ母に、義母は何も言えないようだった。母による仕返しはとどまるところを知らず、週末には妹とその友人を呼び、女だらけのパーティーを開催し、テーブルの上を中華料理で埋め尽くした。立ち上がるごま油の香りに、義母がリビングに現れるたび顔をしかめ、夫は女たちの甲高い笑い声が上がるたびに、ちょっと静かにしてくれよ、と文句を言いに来て、人が楽しくしているのに心が狭い男ね、と母に鼻で笑われ、すごすご退散。その情けない姿にすっとして、久々に心からの笑い声を上げた私。その様子に安心したのだろう。母は妹たちと一緒に家を後にした。母が帰るなり、夫は私の部屋に押しかけ、お母さんの泊まりも今回のパーティーだって俺は一つも聞いていないぞ。なんでこんな勝手なことするんだ。と怒鳴りつけてきた。は？お互い様でしょ？最初にアポなしで来たのはお母さんであって、私は同じことをやり返しただけ。は？お前よくもそんな、今までそんな生意気な本性を隠していたとはな。扱いやすい女だと思ったのに、とんだ詐欺だぜ。何ですって？詐欺はどっちだと睨みつける私に、夫はペラペラと結婚した理由をまくし立てた。30歳を過ぎ、周りに既婚者が増えて結婚を焦った夫は、合コンでたまたま出会った私に目をつけ、自慢のトークで引っ掛けたそうだ。俺としては20代前半のもっと可愛い女を狙うつもりだったんだがな。考えなしの夫の言葉に、私の中で何かがプツリと切れる。約束を破り、義母からも守ってくれず、女としてもバカにされて、どうして一緒にいられるのだろう。離婚してちょうだい。自分でも怖いくらい冷静な声が出た。は、いいぜ、離婚してやる。お前みたいな女は、この先誰も頼まれたって嫁にしないだろうね。夫はせせら笑い、同意した。性格の不一致で離婚はあっさりと成立し、実家で暮らし始めた私に待っていたのは父からの質問攻め。もともと反対を押しての結婚だったから、離婚の理由が気になるのは当然かなと気の済むまで付き合ったのだが、まさかそれが母の計画のうちだとは思いもよらないことだった。元夫から連絡が入ったのは離婚して2週間後。スマホから聞こえる声はぐったりと力がない。昇進の話が消えた。急な話で事情が分からず説明を求めると、取引先の部長を怒らせて担当を外されただけでなく、許しを得ない限り営業活動は控えるよう上司から命じられたらしい。元夫はメーカーに勤めていて、製品リースの営業をしているのだが、そう広くない業界のため、大手から睨まれた営業は表に出せないとのこと。あなたの仕事のことなんてどうでもいいんだけど、と冷たく言えば、俺とやり直してほしい、と言い出す元夫。私みたいな女は頼まれたって誰も嫁にしないんでしょ？だいたい私と再婚して、それがどう関係するの？え、楓が頼んだんじゃなかったのか？え？え？詳しく聞けば、取引先の偉い人というのは私の父。電話を聞いていたらしい母が、意外とうまくいくものね、とにやりと笑う。父の統括する部署は、今度新たに新設する支社のオフィス全体のレイアウトや備品の調達を任されているそうで、どの会社の製品を使うかの最終決定権は部長である父にあるという。
元夫の会社とは長年の付き合いだが、お父さんだって人の子だもの。可愛い娘を無理やり奪ったくせにひどい扱いされたんじゃ、元旦那に意地悪したくなるわよね。仕事に私情を挟むのはとためらっていた父も、母がしきりに勧めるので私を質問攻めにしたようだ。娘の許しを得れば今回のことは水に流すと言ったから、楓に電話してきたんだろうなと満足げな父。さすがお父さん、頼りになるわと、よいしょする母の計算高さに、笑っているけど随分怒っていたんだなと母の気持ちを察した。これで仕返しも完結かななんて義母のことは忘れていたのだが、母はしっかり義母への後始末も考えていた。週末の土曜、私が友人と近所のカフェでお茶をしていると、元夫の兄嫁あゆみさんから、楓ちゃんのお母さんがうちに来たと慌てた一文が LINE に入った。友人に断りを入れ元義実家に向かうと、なぜか菓子折り袋を持った母が玄関で元義母と向かい合っていた。元義父は後ろでおろおろしている。私の姿を見るなり、が楓さん、あなたの差し金ね、みちょちゃんの代わりに私が土下座すれば許すだのなんだの意味不明だわ。誰が土下座なんてバカバカしいとキンキンわめく元義母。さっさと引き取ってちょうだい、でないとみちおちゃんと離婚させるわよと宣言されたが、どういう意味だろう。あの、もう離婚しましたよ。は？耳が遠いのね。うちの娘とあんたのろくでもない息子はすでに離婚してるのよ。え？初耳だったらしい。簡単に元夫の事情を説明し、ちらっと母を見れば片目をつぶって合図を送ってくる。おおよそ母の考えを理解し、息子さんに謝られただけじゃ足りなくて、仮にお母さんにもアポなし訪問の件とか、滞在中私を散々いびったことを謝罪いただければ水に流そうと思っていたんですが、としょんぼりして見せた。娘から言われるより私が言った方がいいかと、親切心で土下座すればって助言したんだけど意味なかったわね。そうだね、さっき誰が土下座なんてするかって言われたし、あんたの元旦那今会社で大変なのにね。元夫の上司は同僚らにも事情聴取したらしく、とばっちりを受けてはかなわないと、元夫が私と結婚した理由も打ち明けたらしい。どこからかその話は漏れ、女子社員を敵に回しソース感。電話でそう訴えられ、早く許してほしいと泣かれたが、自分のやったことには触れず、俺が悪かった、ごめん、だから許して。としか言わず、反省もうかがえない相手をどう許せばいいのやら。そんな、みちおちゃんが、私、そんなことまるで聞いていなくて。と真っ青になり、玄関に座り込む元義母。あら、今さら土下座されても、そんなものに一かけらの価値もありませんよ。ねえ、楓。もちろん、息子かわいさに出てきた謝罪なんて、元夫の許しての言葉と同じくらい意味がないわ。愕然とし、言葉も出ない様子の元義母。完全に空気とかした元義父に菓子折りを押し付け、私と母はその場を後にした。この日の出来事は元夫にも知らされて、せっかくのチャンスをダメにしたと元義母はひどく責められたらしい。元夫は営業職から事務方へ移動。外回りが好きな彼には実質的な左遷だった。私と暮らしていた賃貸は一人では払っていけず、実家に戻ったようだが、一日中部屋に引きこもり、出てきたと思えば、全部母さんのせいだと責め立てるという。元夫を可愛がっていた元義母は大切な息子に嫌われて、以前の姿は見る影もなく落ち込んでいるようだ。おとなしくなったから本当ありがたいわと LINE で知らせてくれたあゆみさんも、嫁いびりに困っていたらしい。そう伝えると、あら、それはお役に立てて何よりだわと笑う母。もしかしなくても最強に違いない